柵からは手を離してお待ちください。それではケープペンギンのフィーディングタイムのお時間まで今しばらくお待ちください。潮風広場にお越しのお客様にご案内いたします。まもなく10時よりこちらの潮風広場の芝生の丘でペンギンたちが餌を食べる様子をご覧いただくことができるケープペンギンのフィーディングタイムが始まります。そしてこちらのイベント、飼育員が柵の中を動き回りながら餌をあげるため、この芝生の丘の周りでしたら360度どこからでも見ることができます。なので、ご覧になる方はぜひ見やすい位置でご覧ください。